昨日、函館港まで曳航されたタンカー三和丸。函館海上保安部は業務上過失往来危険の疑いで船長や乗組員から当時の状況を聞いています。三和丸は座礁の25分前に急な進路変更をしていて、当時他の船が本線をかわして陸に向かっているなどと通報していましたが、事故前のおよそ5分間無線の応答はなく、座礁直前に船舶電話で進路を変えると海保に伝えていたことが分かりました。海保は三和丸が無線に応じなかった理由などを調べています。